寒すぎる。今回は私が今いるイギリスのホームステイで感じた文化の違いについて話していくんですけど、話したいことがありすぎたので前編と後編に分けます。で、今回は前編になります。こんな感じでね、話す内容も一生懸命まとめたので、最後まで見てくれると嬉しいです。私今、ホームステイにいるんですけど、そろそろ終わるんですね。もともとホームステイの契約が10、11、2ヶ月か。2ヶ月で契約してて、で、シェアハウスに移るんですね。というわけでね、ホームステイの振り返りも兼ねて、今日はホームステイ中に感じた価値観の違い。今日声やばい。ホームステイ中に感じた価値観の違い5選について語っていこうと思います。ちょっとなんか暗いんだけど、照明とかないから暗いんだけど。まず一つ目、衛生観念の違いっていうことで、まず私が今いる家、ホームステイさせてもらってる家は綺麗なんですね、かなり。リビングとかもめっちゃ片付いてるし、キッチンも毎日掃除するし、なんだけど、なんか日本人の感覚としては私はなんかちょいちょい気になってしまうポイントみたいなのがあるんで、それについてちょっと話したいと思うんですけど、基本多分何なんだろう、サステナブル的な発想？水を汚したくないみたいな感じなのか、水道代が高いからそれを節約したいっていう気持ちなのかちょっとわからないんですけど、とにかくなんか洗い物を避けるんですね。お水飲むコップ1週間洗わない、目玉焼きを焼くためのフライパンを1週間洗わない、お皿を拭く布巾と台所のこの上の部分、テーブルっていうかキッチンを拭く布巾が同じっていう、この3点ですかね、私がちょっと気になってしまってるのは。まずその水を飲むコップを1週間洗わないっていうことで、なんか、イギリス人なんでめちゃくちゃお茶を飲むんですね。すごいティータイムをたしなんでて、ホストファザーとかね、特に在宅で仕事してるので、リモートでずっと家にいるんですけど、1日に何回もティーをおかわりするんですね。そういうティーとかコーヒー用のやつはマグカップを使ってて、みんな。で、こういうコップがあって、こういうこれプラスチックなのかな、多分。5種類あって、5色、6種類かな。6色あって、で、なんかもうこれはお水専用のコップみたいになってるんですね。で、一人一人その色の振り分けが決まってて、で、私はピンクなんですけど、このコップっていうのはお水しか飲まないから汚れてないっていう認識みたいなんですね。で、だから1週間洗わないんですよ。で、それを最初私引っ越してきた時に言われて、このコップはお水用のやつだから1週間洗わないよみたいな。だから食洗機に入れないでそのまま使ってねみたいに言われて、はぁみたいな。理屈というかは理解はできるけど、食事しながらこう飲んだりとかしてるから、そのエキスって言い方あれだけど、なんか油分とかが入るじゃないですか、この水に。油分とかその食事の混じるじゃないですか、水とこう口つけて飲むわけだから。で、それがこのコップの内側とかにもその成分がへばりついたりとかするわけじゃないですか。成分とか油分とかっていうので、ちょっと私はみたいな、それでまず一つ目衝撃を受けて、でさらにあとこのフライパンも目玉焼き焼くのにしか使わないから、1週間洗わないから洗わなくていいよみたいに言われて、そうなんだみたいな。これぐらいのちょっと小さめのフライパンが1個あって、でそのフライパンはもう朝パンとかと一緒になんか目玉焼きを焼いて、イングリッシュブレックファーストみたいな感じで食べてるっぽいんですけど、私基本朝ごはん抜いちゃってるんであんま食べないけど、みんなはそれで食べてるらしいんですね。で、なんでその朝ごはんの目玉焼きを焼くのにしか基本そのフライパンを使ってないから、他の味が混ざってるわけじゃないから洗う必要がないっていう、そういう考えらしいんですよね。そうっていうので、そのフライパンも1週間洗わずに使ってるんですね。けど普通に考えて多分ホコリとか入ってるし、いろいろ浮いてるとは思うんですよね、その油に。でそれもちょっとそこでこうダブルパンチを食らったというか、最初引っ越してきて早々に
でも私は気になるんで、まずこのコップは1日か2日に1回ぐらいで、勝手に洗ってます、自分で。気になるから個人的になんか自分がお昼とか、夜ご飯しか提供されないので、朝昼は食べたかったら自分で作るっていう感じなんですよね。で、だからお昼ご飯は結構家で自分でなんか作って食べたりするんで、で、その後自分で洗い物までして片付けまでするわけじゃないですか。その時に一緒に洗ってます、これ。そう、気になるからね。これはなんか勝手に自分で洗ってる。で、フライパンはもうちょっと諦めました。フライパンは諦めてます。そのフライパン、この小さめだから、一人分の料理をするのにちょうどいいんですね。だから普通に私、それお昼ご飯作るのとかに使いたい時がたまにあって。なんでそういう時は全然使って洗ってとかやってるんですけど、もうそうじゃない時とか、目玉焼きだけ普通に焼きたいっていう時とかは諦めてルールに従って多分なんか埃とか浮いてんだろうなとか思いながらもそのフライパンで作ってます。そう。お腹壊したりしてないんでね、今んとこ。大丈夫かなって思うけど、私的にはちょっと気になるポイント。で、なんか布巾がね、いっぱいかかってくるんですよ、キッチンに。なんか常に2つか3つぐらい同時にかかってて。なので私がこの最初、どれがお皿拭く用で、どれが手拭く用で、どれがテーブル拭く用かみたいな、決まってるみたいな。聞いたら、決まってないよ。全部、どれでも使っていいよ。みたいな感じで言ってて。そうなんだって思って。そう、だから洗ったばっかの超綺麗なお皿拭く布巾と、キッチンの台の上を拭く布巾が一緒なんですね。そう。で、しかも、なんか、そのキッチンの上の台拭くのもう、いわゆる乾燥布巾みたいな、タオルみたいなやつの前に、なんか、なんていうんだろう。ちょっとちっちゃめの布巾みたいなやつがあって、すぐに速乾性の高い、なんかすぐ乾く、薄いちっちゃいやつ。そういう布巾ももう一種類あって、で、それで、まずささっとその台の上を拭いて、料理した後とかね。拭いてから、最後そのなんか空布巾で水気を拭き取るみたいな、そういう2段階で、キッチン掃除してるんですけど、その1段階目のちっちゃい布巾、まず最初台を掃除するじゃないですか。その時に、お皿を洗った後の残り湯みたいな。まずじゃあ順番で言うと、お皿洗います。で、その間、なんかシンクに溜めてるんですよ、お湯を。シンク栓して、お皿を洗ってるののお湯を流さずに栓して溜めてるんですね、シンクに。で、その、シンクに溜まった汚いお湯、洗った後のお湯にそのちっちゃい布巾をジャブジャブやって、濡らして、で、その布巾で拭いてるんですよ、台の上を。だから私は、と思っちゃって、お皿洗った後の、その油とかいろいろなんかもう全部混じってるお湯と、洗剤も多分、理屈としてはそこに洗剤が混じってるから、それで拭いたらもうなんか一気になんか掃除してるみたいになるくないみたいな話だと思うんですけど、いや、洗剤とともに油汚れも入ってるからって思って、そう。で、それでもう濡らして、その布巾で拭いたりしてるんですよ、台の上を。で、最後、空布巾で、水気を取るっていう。だから、綺麗にはなってるんですよ、見た目。見た目綺麗にはなってるんだけど、なんか、そのお湯で濡らした布巾で拭くのみたいな。そこの部分は私なんか未だに慣れないですね、見てて。未だに、うわーって思っちゃって。あとはこれ噂聞いたことあるかもだけど、お風呂にも毎日入らないです。なんかどうやら白人は皮脂の分泌が少ないらしくて、毎日シャワー浴びちゃうと肌がカッサカサになっちゃうみたいです。今何日入ってないのみたいな話を普通にしてて、髪がちょっとオイリーになってきたら、あんたさすがにそろそろ入りなさいよみたいな感じの話をしてました。なんか日本でフルキャン界隈とかいろいろ言われてましたけど、それが日常的にみんなやってるっていう感じです。前々回かなんかの動画で話したインドネシア人おじさんいるじゃないですか。イギリス来て初日に話しかけられてみたいな、ちょっとお昼食べたりとかした。そのおじさんはイギリス人の奥さんがいたんですね、もともと。
で、そのおじさんもやっぱイギリス人は衛生観念が全然違うからみたいな。あの人たちのその清潔の基準はだいぶ違うよみたいなことを言ってて、そう、初日にそれ言われたから、そうなんだとか思ってたけど、ホームステイで実際に納得しましたね。いろいろ経験して。まあでも、綺麗よ家、全然。綺麗だけど、そういうちょっとキッチン周りのことだけちょっと気になるなっていう感じですね。で、そして二つ目が、人種差別への認識っていうので、私のホストファミリーは、まあみんな白人なんですね。だから逆に、なんか白人の方が人種差別に対しての意識が高いんだなっていうのをすごい感じて、そう、これはなかなか新鮮でしたね。いや、白人ってなんか差別してるって言われる側じゃないですか。私たちアジア人とか、まああと黒人とか、は、差別される側だけど、白人って差別してるいじめっ子側みたいな風に思われるから、彼ら相当発言に気をつけてるんですね、普段から。そう。それがすごい伝わってきて、特にこれを強く感じたエピソードみたいなのがあって、日本ってかなり安全な国だよね、みたいな話をしてて、ホストマザーと。例えばロンドンとかだと、道歩きながらこうスマホいじってたりとかすると、パッて取られたりとか、ひったくられたりとかっていうのが普通にあるから、道で歩きながら、ながらスマホはしないようにね、とか、常にそのスリとかも普通にパッてバッグから財布取られたりとかもあるから、常にその街歩いてる時は周りに気をつけようね、みたいなこととかをすごい言われてるんですけど、東京はどうなのみたいに言われて、日本つったってさすがに東京だったら大きい街だから、あるでしょみたいに言われて、いや、ないよみたいな。ホストファザーがね、実際にその場でなんか調べたんですけど、まあ日本の治安ランキングみたいな。で、それでかなりね、日本は世界的にも安全な順位にいたので、そのランキングで。そう、日本って本当に安全な国なんだね、みたいな話をしてて。それでその時に私が、だから逆に、その日本がすごい安全な国だから、なんか日本人の中には、その外国人をあんまり受け入れたくないっていう風に思ってる人もいるんだよ、みたいな話をしたんですね。その日本の安全さ日本の治安みたいなのが脅かされるっていう、まあ外国人が入ってくると。っていうまあ議論はありますよね。そういう議論が常にあると思うんですけど、その話をしたんですね、ホストマザーに。それで一部の日本人っていうか、まあ、some Japanese は、あんまり外国人の移民とか、そういうのを受け入れたくない、なんか自国の治安を守るために、あんまりそういうのなんか受け入れたくないっていうような意見もあるよ、みたいなことを言ったら、ホストマザーが、でもそれって、ある種の差別じゃないって言ってきて、ああ、確かにと思って、それは一理あるな、みたいな。ホストマザー的には私は白人だからこういうものの見方を持ってるんだよねみたいなことを言ってて、考えてみたら確かにそうだなって思って、私たち日本人が外国人に対して日本に入ってくるなみたいに言ったところで、なんかあんまりそれって差別って受け取られないけど、逆のパターンで、逆っていうかね、もしもその彼ら白人が外国人入ってくるなみたいな、そういうことを言い出したら、それは差別になるじゃないですか。それは差別だ、人種差別だとか言われるじゃないですか。確かにと思って。でも逆に私たちがそれを言っても、あんまり差別っていう風に受け取られないけど、でも一種の差別をしてしまってるのかもしれないなと思って。ここの説明あんまうまくできなかったんですけど、多分ホストマザーが言いたかったことは、外国人は日本の治安を下げるっていう、まあある種の偏見みたいな、まあ事実かもしれないんだけど、偏見みたいなことを押し付けて、他の国の人を嫌ったりとか、行動を制限しようとしたりとかっていうのは、差別の一種になるんじゃないのっていうことだと思います。それがいい悪いは置いといてね、そこはまた話が違う軸になってくると思うんで置いとくんですけど、差別か差別でないかで言ったら確かに差別になり得るなと思って。っていう感じで、逆になんか、何を言ってもすぐ差別って言われちゃうからこそ、白人である彼らは、その差別とか人種問題に対しての認識がすごい鋭いっていうかね。なんかホストファミリーの会話とかでも、ちょっとしたことで、うわ、今の発言レイシストだわとか言い合ってるんで、その家族同士で。
指摘し合ってるんですよ。今の良くないよとか。だから、確かにその認識は強いなって思いました。でも実際問題、なんかイギリスでどれぐらいその人種差別みたいなものが日常的に起こってるのかまでは私はまだ把握してないんですけど、イギリス来て短いしね、そんなにコミュニティにも入ってないんでわかんないけど、でも、いろんな人種の人は見かけるんですよ、かなり。移民大国なんでね、イギリスも。そう、いろんな人種、黒人もいるし、アジア系もいるし、いろんな人種見かけるけど、で、全然なんか白人と黒人の子たちが友達で一緒に歩いてたりとかいうのもしょっちゅう見かけるけど、でも多分なんか無意識下での差別みたいなのはあるのかもしれないっていう話をしてて、ホストファミリーが。なんか今みんなで見てるイギリスの TV ショーがあるんですね。芸能人たちがジャングルで生活して、誰からそのジャングルから脱出させるかみたいなのを視聴者投票で選んで、で、選ばれた人はそのジャングルから脱出して、そのジャングル生活を終えるみたいな感じでどんどんメンバーが減っていくんですけど、言ってしまえば、視聴者がまだ見たいって思ってる人気のメンバーこそ残るんですよ、ジャングルに。で、そんな人気ないって言ったらあれだけど、視聴者が、もうこの人はもう帰らしていいかなみたいな、思った人からこう帰らされていくっていう仕組みなので、人気な人ほど残るんですね、ジャングルに。で、そんな中で、毎回どうやら黒人から帰らされるらしいんですよ。視聴者投票で選ばれて。私が今見てるシーズンでも黒人が2人いたんですけど、あと全員白人かな？そう、メンバー。で、っていう感じだったんですけど、その黒人2人が1番目、2番目で確かに最初に帰らされてて、他のシーズンでもなんかその傾向が高いらしいんですね。ホストファザーが言ってたけど、大体これいつも黒人から帰らされるんだよみたいに言ってて、レイシストだみたいな。でもきっと視聴者的にはなんか無意識なんだろうねみたいな。多分無意識化でなんとなくで選んでるんだけど、結果的に多分毎回黒人が選ばれて黒人から帰らされてるっていう状況になってんだろうねみたいなことを言ってて、なんかそういうのもあるのかもしれないと思ってね。そう、彼らはすごい普段気をつけてるつもりだけど、なんか無意識化でなんかそういう意識が働いてるっていうか、それって割とどうしようもないっちゃどうしようもないのかもしれないけどね。なんかそういうのもあるのかもしれないって思いました。でもとにかく白人は白人だからこそ、その人種差別とかに対しての意識がすごい高い。ホストブラザーもなんか今大学の講義かなんかでレイシズムについての講義取ることにしたみたいなこと言ってて、そうっていうことなんで、だから白人こそそういうのの意識がすごいなんか感覚が研ぎ澄まされてるっていうかっていうのはあるのかなって思いました。